でメジャーに行った時になんでって思ったのが、試合に出されるのがフランキー・ジェット・シティとミッシェル・バン・エレファン、まあ、そうですよね。常に低空飛行だったと思うけど、だからこそ余計な夢も見ないし。でそこでちょっと今日これも聞こうと思ってるんですけど、うんうん、まあ、ご本人を目の前にしてこれ言うとすごい失礼かもしれないですけど、ももさんって代表曲ヒット曲みたいなものって世間的な評価的にはそのセールスとか、うん、なんかこれだっていうなんか一発屋でもないじゃないですか、うんうん、代表曲ないですね、うんうん、なんかそれっていうのは今言ったその自分はそこには行きたくないのみたいなことの積み重ねが、なんか例えばコアなファンの方がずっとこう求めてくれるから、うん、ずっとこれが続いてるって感じなんですかね。それ難しいとこで、要は売れたいと思ったことあるんですか。それなりに思ってましたよ、うん、いやでも東京出るとき天下取るとかじゃないですよ。あのね、天下取れるんじゃねえかって思ってた時もありますね、うん、それはもうメジャー行って動員が増え出したりとかした時ですか。いや、メジャー行ったら鼻っ柱まずおられるんですけど、地元でやってた頃はまあ要は井の中の蛙ですわな、うん、博多で一番、うん、まあ一番とかそういうのも分かんないですけど、とにかくいやこれは日本の音楽業界ギャフンと言わせられるんじゃねえかぐらいの勘違いはしてて、うん、まあ、いい意味で若気の至りなんですね、うんうんうん、なんですけど、うん、やっぱね、東京出てきてメジャーのフィールドでやってみると、なんかいかにやりたくない仕事の方が多いかとか、あったんですか。まあプロモーションとかね、駐在で何回も同じこと聞かれる、同じこと聞かれるし、こういうこと言ってくれという空気を感じたりとか、なんかラジオコメント今日30本撮りますとかまあでもそれってマジか、その話に憧れる若者もいるとは思うんですけどね。ねえ、その嬉しい悲鳴を上げてみたいみたいな。あんなにやだやだと思って受けてた音楽雑誌の取材は後々気づいてみるとメジャーメーカーが金払って撮ってたとかね。ああ、そういうのあります、ね、そういうのあるじゃないですか。雑誌の1ページも買ってたりするわけですね。ちゃんとそこに広告載せてますとかさ、そういうのももうまず知らない状態で来てるから、それが当たり前ぐらいな感じで、うんうん、でやったところで、あ、じゃあセールスなんぼだっていう数字として初めてこう認識した時に、そこは少し数字的にというか、うん、経済的にというか、もっと大きいものがあってもよかったんじゃないかという時期はあったってことか。ありました、ありました。でインディーズブームみたいなのは日本のね、東京のライブハウスシーンとかで当時あって、インディーで何十万枚売ってる、ね、うん、バンド、パンクバンドと言われてるような人たちが売ってると、うんうん、あれ、それとも俺ら違うんだと思って、道理でなんかそういう人たちと下北で飲んでも、え、パンク好きなんだっつって、うん、俺はイギーポップが好きって言っても反応鈍いな、うん、みたいなあれ、みんなパンク好きな人はイギーポップ好きじゃないんだあと自前で自分たちで本当にセルフプロデュースでパンクの人たちやりだしたじゃないですか、うんうんうん、まあ、直樹さんこの間言ってましたけど、自分たちがコブラとかで痛い目見てるのを若い奴らが見てるから、うん、そこでなんか勉強してうまくやった人たちやっぱいるよねみたいなことをおっしゃってて、うんうんうん、じゃあそのモーサムがそのメジャーであれって思った時っていうのは、なんかなんて言うんでしょうね、その天下取ろうとは思ってないけども、うんうん、なんかそれにしてももうちょっとあってもよかったんじゃないかみたいなっていうのはありましたね、うん、でも目の前に起きてるそのオーディエンスっていうか、うん、ライブの時はどうだったんですか、オーディエンスの熱というか手応えみたいな。そうですね、あのライブの現場でのうーん手応えみたいなのはもちろんありましたけど、ただそのメーカーが求めてる、まあ、成功までは全然行ってなかったんでしょうね。特に2001年2年ぐらい最初にメジャーで出した頃は、ユニバーサルの当時、うん、レーベルメイトでなんかバーン行ってた人たちで誰がいたんですか。誰だろう、同じタイミングで仲良かったっつったら、あれか、エゴラッピンは同じぐらいのタイミングじゃなかったかな。いや、要はその無冠の帝王じゃないですけど、うん、セールス的にはこうないけれども、でも、うん、知ってる人は知ってるし、熱い場所はあるみたいな、そんなイメージだったんですよ、うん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 、なんかそういう認識さえ業界内でのポジションとかも当時は全く分かってなくて、うん、とにかくスケジュールこなすので精一杯、
ライブ一生懸命やるので精一杯、それで満足、まあまあ満足はしてなかったか、うん、もう、うん、それはもうバンド内でのやりたいことを形にするっていう方でもうほぼほぼ精一杯だったから、そんな俯瞰して状況を見れたりは全くしてなかったから、スケジュールこなしてツアー出てて、だんだんこう、なんていうんですかね、精神衛生悪くなったりもしたんですか、その悪くなってたとこもあったと思いますよ、うん、あの、うん、生みの苦しみもあるし、うんうん、じゃあレコーディングは苦行みたいな時もあったんですか。もう苦行、僕はずっと苦行でしたね、うん、そもそもそういうコンポーザーとしてのスキルも全くない中、突然年一アルバムリリーススケジュール組まれて、いついつまでにやれって言われてもできないもんはできないのが長かったから、締め切りっていう言葉が出てくるわけじゃないですか、うんうん、なんかメジャーにやってるというか、うんうん、僕は性分としてライブメインっていう頭が常にあったので、うん、ライブやるのはもう楽しくてしょうがないぐらいな、うん、じゃあそこでストレスとかなんかバンド内で空気が悪くなったりとかっていうのはなかったんですか、うん、そうですね、まあ、バンド内部で、まあ、いついつの日のライブがうまくいかなくて、うん、キメが3回ずれたとかで、うん、楽屋で椅子投げたりとかしてましたけどそれロックンロールですね。そういうのはありましたけど、うん、基本的にはもうライブ大好きっ子なんで、じゃあ今でもこういうそれでライブの旅に出るっていうのは、うん、好きな楽しいイベント、もう大好きですね。感覚としてはライブやりたいから音源作るっていう方が しっくりくる、うん、ライバルじゃないですけど、ライバル同士、ライバル戦友とかそういう人いるんですか、うん、でももう古い話になるからもうやめちゃったけど、54の71っていうバンドはもう唯一ぐらい、モーサムってあんまなんかこう同志って呼べるようなバンドってそんないないんですけど、東京出てきて仲良くなって酒飲み交わして一緒にツアー回ってっていうバンドはもう唯一ぐらい、54の71っていう数字のねバンドがいて、そいつらぐらいでしたけど、もうそれはやめちゃいましたけど、そのメジャー行った時にちょっと不思議に思ったのは、まあまずやっぱ明太ロックの感じですよねって言われてびっくりするんですよ、でも全然違います。それを否定っていうか、お前ら全然分かってないな業界人って思ったんですけど、うん、今にしてみればすごい理解できるんですよ、うん、そのなんかシャニ構える感じとか、うん、プロモーションあんま自己プロデュースしない感じというか、うん、佇まいとして、音楽には県民性みたいな感じです、うん、まあなんか分かるんですよ、分かるんですけど、あとはバンドの売り方としてやっぱね、モーサムでメジャーに行った時になんでって思ったのが、やっぱ引き合いに出されるのが、うん、ブランキー・ジェット・シティとミシェル・ヴァン・エレファントだったんですよね、まあそうですよね、うん、あれっぽいんですかみたいにカテゴライズされちゃうんですよ、もうなんかそのカテゴライズへえみたいな、僕はまあ普通にニルヴァーナとか、うん、結局だからスタッフあのメーカーの中にいるスタッフも、そうブランキーやってたチームとも被ってるし、ミシェルのチームとも被ってるし、あそんな感じなんだと思ってそんなに不良じゃないけどとか面白いな、性格も違いますね、全然違いますね、おのおの仲は悪くないですけどね、あのその方たちとは。でも博多出身っていうとどうしてもそういう色をつけられちゃうという、ことはあるんですかね。最初はすごく嫌だったんですよ。あとはね、ちょうどその東京に行ったタイミングで、まず俺らより先に椎名林檎と、ナンバーガールがあって、はい、その流れその次ぐらいにモーサム、メジャーリリースしますっていうタイミングだったんで、まずそこもありましたね。福岡といえばめちゃくちゃ盛り上がってるんでしょうあっちはみたいな感じでインタビューで言われるんですけど、いや別に興味ないですとか言ったりしてそこでちょっとしらけちゃうわけですよ現場は。ナンバーガールとこう並列に語られることもあったんですか。よくありましたね、じゃあナンバーガールのファンもモーサムに流れてくるんです。どうなのかな。でもだからモーサム組んだのっていうのは
結構後の方だったので、モーサム組んだタイミングではもうナンバーガールはほぼほぼもう東京行きが決まってる状態でしたね、うんうん、地元でライブ、ナンバーガールのデビュー前にライブやったのって1回ぐらいしかなかったんじゃないかなっていう、はい、僕があのももさんとかモーサムってもうすごいざっくり言うと、なんかやっぱフジロックに出るような人みたいなイメージ、うんうん、なんか別に音楽ジャンルでもないんですけど、うん、そういうとこに選ばれて上がる人たちみたいな、うんうん、なんか感じ、結構ギターリフの方向的なところあるじゃないですか、なんか、うん、ユーはロックノールとかすごい好きで弾いてますよ、なんかはいはいはい、なんか鳴らすときにあれ弾いちゃったりそういう人結構全国的にいると思います、スタジオで。僕あの練習会ぐらいしか今しないんですけど、うん、たまに練習会するんですけど、うんうん、なんかマーシャルをこう上げたらとりあえず弾いたらなんか気持ちいいみたいな、うん、あれどうやって考えたんですか、あれね、あれなんだっけな、ありそうでなかったみたいな。いやでもね、僕はあれはなんかメタル リフからパクりましたよ、なんかのリフから。ラウドネスかなありますか。いやだからそれはバレないようにやってると思うけど、うん、でもあれは なんとかっぽいよねとか言われるんですか。いや言われたことはないですけど、発明ですよね、あれって。ありそうでないです。あのリフはでも、うん、ラウドネスのクレイジーナイト、指3本でいけるから、うんうんうん、あとね、ユニコーンのハットリって曲があるんですけど、それもドゥツタラララララタタツタタタってあるんですけど、うんうん、あれも結構ポジションキーも多分同じかもしれないですけど、でもやっぱね、運指が ほぼ同じでも全然違うんですよね、ユアロックノールって。あれ発明だなと思って。だってこの数十年ありそうでなかった。でもね、なんかね、新しいことをしたいとか、誰も弾いたことないこと弾きたいとか一切僕はなくて、むしろそれより大事なのはそのリフ弾いた時に自分がどんだけテンション上がってるかの方が重要で、たとえ出尽くしてたとしてもどっかで聞いたことあるリフだとしても自分の中でそれが最高だって思ってめちゃくちゃテンション上がってたら勝ちだと思ってやってます、うん、梶浦さんのワンナイツとかって カバーオンパレードだったじゃないですか、うん、なんかあの自分じゃないオリジナル曲じゃない曲を自分なりに塗り替えるじゃないですか、そういうのも好きなんですか。自分のやれる範囲で適当にやってたら、うんはい、勝手にアレンジになってるぐらいの手でやってますけど、うん、いや僕はあのあれ今でも覚えてますけど、なんかビートルズでやったじゃないですか、うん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 、何だったかなあれ、なんかいろいろやってましたかね。アイムダウンとかヘルタースケルト、ね、あ、そうだそれだ、うん、で、なんかちゃんと暴力が入ってたんですよ、うんうん、ビートルズなのにビートルズなのに暴力が入ってたんですよ。あ、すごいなと思って、うん、自分のギターになってるなみたいな、なんか、あ、私が弾くギターって譜面に起こしてね、タブ譜とかで初心者向けにこういう音の成り立ちですよみたいなね、その楽譜に起こしてみても絶対出ないニュアンス重視のギターなので、まずコピーしてもつまんないような譜面になるんですよね。そのピッキングする瞬間に鳴ってるノイズ、出てるノイズだったり、カラーピック入れた時のファズ踏んでるからこそ出る瞬間のこうピーキーな音だったり、余計なノイズの部分がすごく自分の音の成り立ちとして重要なので、うん、そりゃタブ譜見て弾いてもクソつまんないようなギターだなっていうのでもあのモーさんの これを憧れて真似してるキッズもいると思うんですよ、うんうん、でもやっぱ同じにはならないですよね。まあ、なんないですよね、うん、ちなみにその、まあ、これもそうそう、もうちょっと早めに聞いときゃよかったと思うんですけど、あのこの佇まいとステージ内の動力性の二極化というか、うんうん、あれっていうのはもう若い頃からなんですか。いや、モーサムを組んでからですかね。モーサムでライブをやり始めてどんどんそうなった
ですかね。僕はそのフリクションの、 あの YouTube でそのライブの見た初めて見た時にすごい暴力性を感じて、うんうん、すごいぶっ飛んでる、うんうん、なんかなんだろう、多分あの実生活はなんか私生活はかなり情緒不安定な人なのかなみたいな、うんうんうん、だからよく言われます情緒不安定でなんか安定剤飲んでるような、ギリギリのバランスを保ってついにステージ上がってるようなイメージだったんですよ、うん、でもこんな感じじゃないですか。シャツシャツ全然違いますね。それはでもそれじゃあ子供の頃からそういうやばい子供だったわけじゃないですよ。全然なんか突然切れる時があるみたいな。全然いやだモーサム組むまではそんなそういう部分ってステージでも出してなかったんで、それは目覚めたというか芽生えたと、なるようにしてなったっていうのもあると思うんですけど、モサムっていうバンドのメンバーの関係性もそうだし、足りない足りないって思ってエクストリームにやりたいっていう願望がどんどん強くなって、そういうステージになってったのもあるし、しかもそのステージングすらなんか誰かをこうコピーしたわけでもないし、そうですよね、うん、だからそこの精神のバランスの取り方みたいな、うん、だからモモさんがああいうステージ立たなくなったらどうなっちゃうんだろうって、バランスが崩れるのか。いやだ、そういうことは一切ないんですよね、うん、別に音楽やってなかったら人をしてたみたいな、別にそういう人種でもないそういう人、そういうコメント結構たまに聞いたりするんで、うん、いますね、うん、知ってる中にもいい、バンドやってなかったらきっと刑務所にいるだろうな、うん、強盗やってるかもしれないとか、なんかそういうこと言ってる人もいますから、うん、不思議なもんでモーサム・トンベンダーっていうバンドとして音楽作ってるとそういう気分になるっていうのはあったかもしれないですね、うん、あとはまあ自分の足りない、まあ、音楽的にね、うん、そうだし、うん、人間的にも器的に足りないっていうのをなんとか間を持たそうと思って、うん、良かれと思ってやったらそうなったっていうのはあるかもしれないですね。じゃあ計算とかでナチュラルに本当体から計算ではないですよね。ただその方向としてメジャーのフィールドでそれやっちゃうのは今にして思えばすごいアホだなと思うけど、うん、人生設計はどうなんですか。そういう形でやれたからこそある界隈には響いたんだろうし、それがオリジナルリティとして捉えられたんだろうし、まあ笑い話としていつも喋ってますけど、メンバーめちゃめちゃ仲悪いとか話してますけど、まんざらでもないというか、つかず離れずみたいな、うん、だからこそ居場所がいつでもあったんだろうなっていうのもあるし、そういうギターを求めてね、仕事振ってくれ、いろんなところでいただいたっていうのもあるし、ありがたかったなっていうのはあります。まあ、広く浅くですけど、こんだけ音楽業界で仲良くさせてもらえてる人、先輩後輩業界人問わずいるっつうのは、まあ、悪くない生き方してんじゃないかな、うん、ああ今からどうなろうとしてるのか的な、なんか向かう先、うん、そしたら50って言ったらサラリーマンで言うと働き盛りですけど、そろそろこうなんか片付ける年頃というかじゃないですか。すごい陳腐な言い方ですけど、生涯現役ですなのか、まあ、今60、70でも頑張ってる人いっぱい、うん、ミュージシャンでもいるしいると思うんですけど、なんか考えてることってあるんですか。まあ、やっぱりね、目上の先輩ミュージシャンで亡くなる方もすごく増えているし、お元気で頑張ってらっしゃる先輩もたくさんまだまだいるし、病気されて復活される方もいるし、やっぱこうギリギリまで音楽ロック続けたいなっていう願望はありますね。なるほど、うん、そこのモチベーションとか情熱っていうのは今でもこう切れることなく続いてる、うんうんうん、無理して生きながらえようと悪あがきするのはなかなかね、そういう風になったら終わりだなって思ってた若い頃もあったんですが、一回解散したらそれはもう一生解散じゃみたいなのも若い頃は考えてた時期ありましたけど、もはや50になってみると、まあ、やっぱどういう形であれ音楽続けられてる状態でいることに意義があるっていうふうには変わってきました。
こうインタビューの対象って結構ももさんは若いんですよ実は、うん、ラインナップの中で。なんつうかな、俺は結構たまたまラッキーぐらいな感じでいるんで、音楽活動してたら周りのミュージシャンすげえなって思う人しか、まあ、いないですから、先輩目上だとね、もう当たり前のように人間力の塊みたいな人ばっかりだから、だから俺はラッキーぐらいな感じで、もうそんなにえばることもないし、でもそのあれなんですかね、なんか一発屋じゃないですけど、うん、売り込み1位とかテレビになんかお茶の間に出てくるみたいなところがなかったからこそ、うん、ロングランでやってるっていうのもきっとあると思うんです。それはね本当に思います。あのギリギリラインをね、だからまあメジャーのフィールドでやってた時も常に低空飛行だったと思うけど、だからこそ余計な夢も見ないし、だから得るべき評価だけをしっかり得ているみたいな、うん、いやちょっとその中でも、まあ、抗う部分はちゃんと抗ってきたようなところもあるし、うん、要は迎合しないじゃないですけど、うん、その美味しいうまい汁吸えそうな瞬間もきっとあったと思うんですよ、なんかなんかちょこちょこ、ああれかな、あれ首縦に振っときゃどうなったのかなみたいなのはまあちょこちょこあるけど、そこでなんだろう、まあ突っぱねたりあやふやな返事して流したりとか、うん、捨てた先に今があるとしたら、うん、それまんざらでもなかったらっていう方が、そうですね、今めっちゃ楽しいから、だからお笑い芸人の方でもあえて売れないやり方を選択してるみたいな持論を持ってる人もいたりとかするんですよ、うん、あと音楽業界もそうですね、ちょっと全然違うジャンルですけど、スターダストレビューっているじゃないですか、うん、あの人たちもなんか知らないけどでもずっとコンサートでちゃんとコアなファンが全国来続けて、うん、商業的にずっと成り立ってるたりするんですよね、うん、でもそれって本当のアーティストの力っていうか、うん、マネジメントとか大きいところがやってもらってるっていうところじゃない、アーティストの底力の部分ですよね。そうですよね、うん、コアの部分で、うん、後ろ盾がなくなるともうバンド自体が続けられないみたいなところもある人たちもいると思うんですよ。もうそれは腐るほど見てきた。まあね、同業者としてそういうバンドは見りゃ分かるから、うん、ああ下駄履かしてもらってんな、そうそうそう、その表現が多分適してる、まあそういうのあてがわれてる、まあ若いバンドとかでね、まあ大丈夫かな、やっぱ契約切られたら、ただまあその時々でジャッジは自分で、ね、自分に嘘つかないようにはしてるから、うんうん、そもそもそんなでっかい夢も見てないし、そこに達成感感じてそれを続けるっていうのが気力的にすごいことだなと僕は思うんですけど、うん、博多帰ろうかなとか、なんかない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 です、こんな楽しいのに。